動物の友達と VTuber とラジオと、この配信はペンギンバーチャル YouTuber 七種のアデリーペンギンが動物に関する情報を発信することで、リスナーに実際に動物園や水族館へ行くきっかけを作ってもらおうというポッドキャストです。今結構ショックを受けてます。まあ、なんでショックを受けてるかっていうと、まあ、この5、6分のポッドキャストを1回収録したんです。そしたらまあ全部音声が載ってなくてね、昔同じようなことをやらかして仕事でものすげえ怒られた記憶がありますのでね、ああなんかもう死にたいとか思ってね、なんか そういう感じになってきたわけですよ。まあ行きますけど、まあ生きちゃいますけどもね、生きちゃうぞ、だいぶやばいですよ。まあそんな感じでやっておりますけども、今日は本当は編集とかもやらなきゃいけなかったんですけども、いろいろなことに追われておりまして、時間がね、もう今見たら5時21分だという、そういうことですよ。で今日は何をするかっていうと、したかっていうと、昨日言ってた HTC Vive のベースステーション、これが壊れたから修理依頼のメールを送ったりとか、やり取りをしたりとか、あとは何、なんだっけ、年末調整のための書類とかっていうのを集めてきたりとか、まあいろいろなことをやってたわけですよ。ああそうだ、また一個思い出したわ、これ後で やらないといけないんだ、とか、あとは一個掛け持ちしてるバイトのね、文章を書くバイトのあれをやってましたけどもね、まあそんな感じでございまして、で時間がなくなってる、まあでも朝は7時40分ぐらいに起きましてですね、やっぱ休日は早起きするべきだなと思ったのは、なんかやっぱ平日とあれがテンションじゃないや、テンポがね、一日のテンポっていうのが一緒っていうのが一番いいですから、やっぱ早起きは三文の徳とは言わないですけど、まあ自分の体調というか精神面整える上では必要じゃないかなと思いますね。あとはまあちょっと部屋の片付けをしないといけないなと思って、だいぶ散らかっておりますのでですね、カメラ機材なんかっていうのもちょっと場所を決めて掃除しないといけないななんて思いますね。はい、さあということでございまして、今日のニュースを読んでいきたいと思います。今日はまあ残念なニュースですね、というかまあ国外の話ですけど、タバコを吸った小猿が転倒、喫煙は健康に悪影響、キャンペーン動画が大炎上。タバコの健康被害を訴える動画とはいえ、動物を道具のように扱っていいわけがない。中国のある動物園でタバコが健康に及ぼす悪影響について呼びかけるキャンペーン動画が制作された。 TikTok に投稿されたその動画が大炎上していることをイギリスのミラーやデイリーメールが報じた。でこの動画なんですけども、小猿がタバコを加えた動画なわけでございますね。中国河北省にある浸水なのかな、衝撃に水と書いて浸水野生動物園で撮影され、タバコの有害性を訴えるキャンペーン動画が TikTok に投稿された。登場するのはまだ小さく目がクリクリとした1匹の小猿だが、ショッキングなことに火がついたタバコを口に加えながら椅子に腰掛けている。で動画に登場しているのはバンジンっていう、名前の赤ちゃん猿だったわけなんですけども、でこの子がタバコを加えている最中に煙が入るたびに目をこすり、しばしばとまばたきをしていることがわかるということで、まあやっぱりおそらくこれ本物のタバコなんだろうなっていうふうに、感じるわけですね。で横にいた女性がタバコを取り上げると、バンジンはブルブルと頭を振る、そしてめまいを起こしたのかバランス感覚を失い、座っていた椅子の後ろに倒れたまんま動けなくなってしまったということで、これすっげー衝撃の映像ですよ。だからちょっとこの動画衝撃的すぎるので、動画の URL は載せませんけども、この記事のね、バンジン、モンキースモーキングで調べたらおそらく出ると思いますので、まあ見たい方は見ていただきたいと思いますけども、その恐ろしい映像に喫煙が健康に悪影響だということをまだ あなたはまだ知らないのですか、これでもまだ喫煙をしますかというテロップが流れる。バンジンはその後女性に腕を引っ張られながら無理やり起こされ、ご褒美のおやつを与えられた。しかし終始どこかビクビクと怯えている様子だと、雰囲気だということですけども、このまあ動画のちょっと詳細を口で言いますとですね、まあ、倒れた後に白い布をその女性がかぶせるんですよ。でこのかぶせる女性、その白い布をかぶせるっていうのは死体を表す
意味なわけでございまして、まあ、この猿が死んじゃったよみたいなそういう扱いをしてるわけなんですよね。でこの動画が公開されるや否や動物愛好家や視聴者から相当数のクレームが舞い込む事態となり現在動画は削除されているとそういう状況です今、で動物園側、まあ、ここの動物園ってさ、まあ、そんなことするから規模もちっちゃいしなんかお金に困ってそうやって炎上じゃないけども宣伝をしたりとかしないといけない動物園なのかなと思いきや意外とでっかくてしかも予算も結構あるみたいで、でまあ動物園というよりサファリパークみたいな感じなんですよね。いっぱい動物もいてで環境問題にも取り組んでおりますよみたいなそういうアピールをしている動物園なんで、まあ先進的な考え方はおそらく持ってると思うんですけども、まあなんか根本的な部分でちょっとおかしいやつがいるのかなっていうそういう気はしますよね。で、この対応に対して動物園側はこのタバコはただの小道具で本当に喫煙していたのではないし普段から吸っているわけでもないなどと釈明。だがユーザーのほとんどはそんなわけがない、あの倒れ方は異常だった、その主張は信じられないと否定している。さらにあんたたちは動物を愛情深く世話するのが仕事だろう、中国西部では未だに動物が売買され政府も財政のためにその残虐行為に目をつぶっている。また、肺がん患者の肺の写真を使うとかもっと違う方法があっただろうなどと動物虐待を批判する声は未だ止まない状態だというわけでございますね。まあですから本当にこの声を上げているのが中国国内の人なのかそれともその TikTok のユーザーだから、まあ、世界中にいますから海外の人なのかっていうのは分かりませんけども、できることだったらその中国国内でそういう考えを持っている人たちがたくさんいてほしいなっていうふうに思いますよね。まあ、ただこの中国政府を批判するようなコメントっていうのはおそらく中国国内ではできませんから、まあ多分海外の人なんじゃないかなとは思いますけども、まあただこういうことをしてしまうっていう時点でまだまだそういう動物たちに対しての福祉だったりとかっていうのが足りてないのかなっていう気はしますのでですね、まあ、中国のこの動物園だけじゃなくて国全体ですよね、動物保護だったりとか動物を、まあ、道具みたいな扱いをしちゃいけませんよっていうそういう思想っていうのをどんどん根付かせていかないといけないと思いますし、まあ根付いてる部分はあると思うんですよ昔と違って、だからそういうところをちゃんとね大事に育てていってほしいなと思いますので、まあ本当に動物園って子供の目標だったり憧れの場所だったり楽しい空間でもありますからね、まあ、こういう動画がアップロードされたっていうのは、まあ、この時代においてこういう動画が受けると思って上げてる人がいるっていうのは、まあ、日本国内じゃないですけども、まあ、非常に残念だなと思いますね。はい、まあ、あの興味がある方動画も探してみてくださいということでございまして、今日のニュースはタバコを吸った小猿が転倒、喫煙は健康に悪影響、キャンペーン動画が大炎上ということでございました。